裏世界ラボ。やった、勝ったぞ。これで80万だ。すげえ。盛り上がってんな。俺の名は檜山。この裏カジノマジェスティックのオーナーだ。檜山さん、お疲れ様です。この男は市川、俺が雇っている男で、この店の店長だ。店はうまくいってます。檜山さんの教育のおかげですよ。さすがたい焼き組の市川。と、すみません。組の名は口に出すな、客が嫌がる。俺は暴力団たい焼き組に所属している。賭場と女は昔から暴力団の主要産業だ。だからこういう裏カジノには当然俺たちが関わってるわけだが、そこんとこ客にはごまかしてるからな。今日大勝ちしてるあの客も全く気づいてないだろう。佐藤さんですか？佐藤ってのは偽名だろ。あいつサッカーの日本代表選手だ。さすがに情報が早いですね。大事な金づるだからな。違法賭博にはまるスポーツ選手は数多い。ろくに遊びもせずスポーツばっかりやってきて、プロになった途端大金を手にするわけだから、こういう遊びにはまってしまうのだ。良くも悪くも勝てば官軍の世界で生きてきたから、善悪の基準が曖昧で負けず嫌いが多いから、引き際が悪くずるずる金を突っ込んでくる。違法賭博なんてやってることがバレたら選手生命終わるのによくやりますよね。だから乗客なんだろう。後ろ暗いことやってるって分かってるから、強く誘えば断れなくなるし、いざとなったらいくらでも脅し取れる。まったくですね、スポーツ選手様々ですよ。佐藤さんは初回なんで言われた通り勝たせてますが、この後どうします？今日と次回くらいはバカラで気分よく帰ってもらえ。どうせすぐ何人もご新規さんを連れてくる。金の回収はその後だ。わかりました。じゃあその手はずで。こういうカジノではいろいろなゲームがあるが、根強い人気なのはバカラだ。バカラではディーラーがバンカーと呼ばれる胴元とプレイヤーに 2,3 枚カードを配る。それぞれがそのカードの合計数を出し、下一桁の数字が大きい方、つまり9に近い方が勝ちとなる。そしてバンカーとプレイヤー、どちらが勝つかを予想して客は金をかけるのだ。とに、あんなもんの何が面白いんだかな。俺自身はバカラはやらない。バカラだけではなく賭博そのものをやらない。なので面白さは一切わからないのだが。いやー、俺もちょっとだけやりましたけど、あれはやばいですね。脳内麻薬がジャバジャバ出る感じしますよ。こういうやつもいる。そんなもん脳内で出さなくても直で打てばいいだろうが。欲しきゃ客の分回してやるぞ。え、本当ですか？カジノの乗客には接待と称して会員制のクラブやバーに連れて行き、女を世話する。ここであてがうのはモデルや女優など一般人にはそうそう手が出せないランクの女だ。そして客の要望があれば女を通じて薬も用意する。そこまでやった客はもう完全に裏の世界から抜け出すことはできない。飲む打つ買う、つまり酒を飲む博打をする女を買うが、昔から男の道楽の3点セットと言われているが、そこにさらに薬を足してより一層深みにはまらせるわけだ。やった、俺薬って初めてなんすよ。楽しみだな。市川はそろそろ潮時かもしれないな。この雇われオーナーは最初の頃こそ真面目に働いていたのだが、目の前で大金が飛び交い、最高ランクの女が男に媚び、薬でのランチキ騒ぎを繰り広げる。そんな裏の世界に当てられて少しずつタガが緩んできている。薬はともかく、バカラはイカサマできるって分かってんのに何が楽しいんだか。賭場においてイカ様はご法度というのは、まあ表向きでイカ様のない賭場はゼロではないだろうが少ないだろう。うちでは初回の客はほぼ必ず勝たせるようにしている。昔は腕のあるディーラーが独自の技術でイカ様をしていたが、今はそれぞれのカードに IC チップを仕込むことができ、それを特殊な機械で見ればどれが何のカードか一目瞭然だ。素人のディーラーでもやり方さえ分かれば簡単に客を騙せるのだ。しかし毎回こんなことをしているわけではない。うちではあくまで初回だけだ。カジノは放っておいても客が大金をかけては負けていくので、わざわざイカ様をしなくてもこちらは儲かる。ただ最初に嫌な思いをすると客は来なくなるので、最初だけは勝たせるようにしている。いやー、楽しかった。すみません、初めてなのにこんなに勝っちゃって。楽しんでいただければそれで十分ですよ。それにしてもお強い。ビギナーズラックで勝つ方はいますが、ここまで大勝ちされる方は久しぶりです。よろしければご友人もお招きください。紹介いただければ10万円分チップをサービスしますよ。え、本当ですか？ここだよ、ここ。このビルの8階なんだ。でも看板も何も出てないぞ。そりゃ一元さんお断りの会員制クラブだからな。そこから電話して入り口を開けてもらうんだ。すみません、高木先生の紹介できた佐藤です。開けてください。
こんな店本当に大丈夫なのかよ。大丈夫だって。俺を誘ってきた人も公安の許可店だって言ってたし。公安の許可店というのは間違いではないが、もちろんそれはカジノとして取った許可ではない。以前この店がゲーム喫茶だった時に取った許可で、それをさながらこのカジノが許可されているかのように見せかけているのだ。あの佐藤って人、結局スポーツ選手5人も連れてきましたよ。いやー、ありがたいですね。まあな。だがあんまり派手にやらかされるとまずいかもな。その予想は当たり。ああ、綺麗にすっぱ抜かれやがって。佐藤が派手に仲間を勧誘しすぎ、また大金を使いすぎたせいで裏カジノの件が世間にバレてしまった。当然マジェスティックにも捜査の手が入り、店長である市川が捕まった。さーて、それじゃあ貸し替えるか。裏カジノは警察の捜査を逃れるため店の場所をしょっちゅう変える。そしてトカゲの尻尾切り要員としてダミーの経営者を必ず一人用意しておくのだ。オンラインカジノは今のところ合法だからそっちでやってもいいんだが、オンラインカジノはカジノが合法な海外が運営していたりして、今のところ日本ではグレーゾーンだ。しかしオンラインでは女や薬をあてがうのが難しいため、どのくらいの儲けが出るかは未知数だ。うちと敵対してる大番組傘下にはネットのしのぎがうまい超切れ者の幹部が増えたっつうし、うちもネットに本腰入れるか。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボではハイクオリティな際どい漫画を毎日投稿するので、チャンネル登録よろしくお願いします。暇つぶしがてらにコメントを残していってください。みんなで盛り上がりましょう。